はい、皆さんこんにちは。ブームアップゲームスの河合です。こんにちは、ブームアップゲームスの黒川です。はい、この番組はブームアップゲームス編集部所属ライターが独断と偏見によって一押しゲームを紹介させていただくという不定期配信のレビュー番組です。今回はですね、後ろにも出ております通り、ラングリッサーモバイルを紹介していきます。はい、今年の4月2日ですね、まあ、リリースされまして、はい、1日で100万ダウンロードを突破したラングリッサーシリーズの最新作となっております。絶対リセマラですよね。まあ、リセマラの可能性高いですね。はい、まあ、剣と魔法の世界を舞台に繰り広げられるっていう、まあ、昔よくあった、まあ、シミュレーション、王道ですよね。そうですね、王道のシミュレーション RPG と、はい、まあ、1991年に、まあ、第1作目が登場して、まあ、今までにリメイク版を含めて11作品が、発表されている作品になります。じゃあ実際ですね、モバイルに移植というわけではないですね、はい、これは完全新作なんで、はいはい、ラングリッサーモバイル の、 この推しポイント、はい、黒川さんの独断と偏見でお願いいたします。はい、紹介いたします。それではですね、まず第1ですけども、過去作の、タイトルを知らなくても、はい、気軽に楽しめるというモードがありまして、はい、これがあの次元の裂け目という、過去に出たラングリッサーシリーズのシナリオをこう追体験できるというか、もう本当にあのフルボイスで、シナリオを見られる機能となっております。これはありがたいですよ ね、 すね。しかもちゃんとここではウルシュラ先生のイラストを使っているという、はい、そうですね、ちゃんとここではあの、はい、イラストはもうあの元の原作の方のイラストを使っているので、はい、で、まあ、実際あのステージが、まあ、こんな感じで用意されてまして、はい、まあ、プレイヤーは、まあ、各ステージをこう攻略しつつ、こうラングリッサの原作の物語を、追っていくという追体験ができる、そうですね、追体験ができるという仕組みになっております。で、実際の、画面ですと、シナリオ、まあ、実際の画面を見てみますと、こうシナリオが今、表示されてますけど、まあ、これあのフルボイスで、あの当時のまあ声優さんとは違うんですけども、まあ、実際取り下ろして全部フルボイスでここは再生されるという形になっております。まあ、こんな感じで、ラングリッサーシリーズの、まあ、エルウィンとかですね、あのヘインとか知らなくても、各キャラクターの、この、まあ、背景だったりとかっていうのを、把握できるので、ぜひぜひ、やっぱ鎧とかのデザインが当時を感じさせるんですよね。はい、そうですね、はい、まあ、リメイクされたとはいえ、やっぱりその当時のこう雰囲気を壊さずにこうきっちりと表現されているというか、はいはい、実際次にですね、はい、この戦略性の高いシミュレーション RPG という触れ込みなんですけれども、ね、はい、そこら辺はどこで見ていきましょう。じゃあドラゴンの方でちょっと紹介したいと思います。はい、はい、はい、じゃあ戦略性の高いシミュレーション RPG であるというところを示すために、はい、そうですね、はい、こちらの画面なんですけど、このステージは、はい、結構苦しんでる方が多いと思うんですけど、はい、サンダードラゴン、そうですね、レベル35のサンダードラゴンですね。はい、まあ、ちょっとこいつのマップ非常に面白くてですね、はいはい、まあ、難しいんですけど面白いマップになっているので、これ僕のレベルだとライトニングで即死しますよ。はい、これはライトニングをどう対策するかっていうのがすごい大事なんですよ。はいはい、なんでちょっとそこを紹介できればと思います。それでは、メンバーなんですけども、ちょっとまあ SSRE を2体使って申し訳ないんですが、はい、リアナとですね、ティアリス、そして、まあ、ソニアですね。ちょっとソニアはレベルが高いんですけど、はい、あとグニルと、このレアのあんまり多分使われてないんですけど、ルインっていう、ほうほうほう、このルインっていうキャラクターがこのマップではすごい活躍できるので、マシュルじゃないですね、はい、ルインですね、あえてルイン、これはもう このルインのためのステージとも言えるぐらいのマップなんで、ちょっとルインの活躍を見せるかなと思います。はい、それでは出撃します。でですね、まあ、戦略性は高いっていう、触れ込みなんですけども、まあ、まあ、兵士の種類がですね、アイコンでたくさん、表示されております。で、まあ、このアイコンなんですけども、騎兵と、まあ、槍兵とかで、ね、相性とかがありまして、まあ、相性がいい兵種で、攻撃すると余ダメージがアップするっていうやつになります。ソニアに関してはちょっと魔導石っていうものを使用してクラス戦術を増やすことによって、こちらのパッシブスキルを所得できるんで、この野戦というこのパッシブスキルを所得できておりまして、全部平地になるんですね。はい、これ全ての移動領域が平地になるんで、こんな感じでもうフィールド関係なく移動ゴマスになります。あ、これやばいですね。はい、で、さらに強いのがこの右上にある DF20%、はいはい、これが本来は守備にしか乗らないんですけど、はい、攻撃にも乗るんです。え、なんでですか？これは野戦のパッシブ効果で乗るんです。あー、ってことは、はい、つまり、はい、全部平地にすると、はい、さらに、はい、ディフェンスとアタックに 20% 乗ってると、はいはい、そういうことです。
まあ、これ地形によって乗る効果っていうのは、はい、まあ、山でしたら 10% とか、はいはい、こんな感じで違うんですけども、地形効果が攻撃力にもバフとして、はい、乗るんです。乗ると、はい、強くないですか。めちゃくちゃ強いです、はい、これですね、最高度っていうスキルがあるんですけど、ありますね、まあ、こちらで、最高度っていうんです。やると1回終了したキャラクターをもう1回動かすことができる、はい、で、速攻性の高い攻撃ができるようになります。ルインと基本的にグニルは、はい、中盤まで仕事基本的にありません、はい、この2人はもう基本的にドラゴンを倒すのに特化した2人ということで編成してます。このドラゴン以外は、はい、全員綺麗に処理ができました。で、こっからですね、こっからがこのマップの、まあ、そうですね、近寄るとライトニングされちゃいますね、はい、で、行動パターンがある程度決まってまして、まあ、分かりやすいようにこの危険範囲っていうのを表示したいと思います、はい、これは敵の攻撃範囲を表示する機能ですね、うん、なのでシミュレーション RPG に慣れてない人はぜひ利用していただければと思います。で、雷ドラゴンも気をつけなきゃいけないのは、先ほど言いましたけどこのライトニングというスキルですね、はい、でこちらの発動条件っていうのがこの範囲内に2体以上のユニットがいるかっていうところなんですね、うん、なのでルインとこのグニルをこの範囲内にうまく持っていきます。で、そうするとこの2人に、ライトニングを打ってくるので最高度が、ライトニングをどう対策するかっていうのがすごい大事なんですよ、はい、本当はあそこで多分フォースフィールですね、フォースフィールを多分かけなきゃダメだったですね、これを。ああ、ちょっと1点は違いましたね、はいはい、すいません、はい、ということでですね、非常に高い戦略性を持ってるゲームだということがこれで証明されたと思います。はい、はいはい、黒川氏がですね、はい、ダメプでサンダードラゴンにやられたところで、はい、次の推しポイントいきたいと思います。そうですね、はい、ですね、まあ画策にもあったんですけども、はい、ヒロインの降格システムですね、はい、まあ、それがすごい、ちゃんとラングリスターモバイルにも入っているということでですね、はい、まあ降格システムっていうと、専用のアイテムがあるんですね。まあ、デイリーミッションをクリアするとこういった感じで、アイテムを獲得できて、これを、キャラクターに送るとこんな感じで好感度が上がります、はい、で、好感度レベルが上がると、まあ、専用の、ね、コメントが、はい、聞けたりだとか、あと好感度が高くないと聞けないコメントっていうのもこのプロフィール画面で、確認ができるようになります。お、はい、こんな感じです。今好感度レベルが24に上がってますね、はい、まあ、でも一応なんですけども、この絆システムにはこの告白イベントっていうのがあるらしいんですよ。お、まあ、なんで好感度を上げると告白してもらえるかもと、はい、ぜひ皆さんお気に入りのキャラクターを見つけて、はいはいはい、絆を高めてください、ください、はい、大きく3点推しポイント紹介していきましたけれども、はい、他にもですね語り尽くせない、はい、そうですね、はい、ワンポイントございます、はい、まずはですね、毎日、9時から、まあ、21時から22時まで開催されているこのマルチですね、はい、協力プレイで、限定なんですけども、こちらをクリアすることによって、まあ、難易度によって異なるんですけど装備品が手に入ります、はい、でさらにですね、今一番下でやってる小闇の契約というイベントですね、はい、こちらを一定ポイント貯めると今左側に出ているボーゼル、ボーゼルという SSR の英雄がゲットできると、はい、こういうところはまあガチャだけではなくてこうイベントに参加することでユニットがで、うん、ゲットできるよっていうところもかなり推しポイントの一つだと思います。で、さらにですね、まあ、キャラスキンですね、非常に豊富でして、先日は、イメルダ様のね、海賊スキンが出たりだとか、はい、かなりスキンの更新ペースも早くてですね、豊富なスキンがあるので、こうお好みのスキンをつけて、はい、お気に入りの英雄と戦うこともできます。はい、まあ、あと、まあ、確定情報じゃないですけど、そうですね、はい。はい、まあ、どうやら、はい、まあ、この中国版の方では、はい、まあ、有名 IP とのコラボ、そうですね、はい、もう楽しみでしょうがない2タイトルとコラボしているということで、そうですね、はい、日本にも来てほしいと、まあ来るでしょう、まあそうですね、もうこれは来なかったらもうちょっと、はい、はい、まあ、一つはまあファルコムさんの英雄伝説シリーズ、そうですね、はい、はい、もう一つは桜大戦ですね、はい、はい、もう大正ロマンですよ、そうですね、はい、まあバナーもねちょっと出ていまして、はい、さくらさんとかアイリスとかスミレさんとかのちょっと情報、さりげなくレオンも混じってましたね。なんかさりげなくリアナとレオンが混じってたりとかしてたんですけども、はい、まあそういったコラボイベントもあるので今後も期待ができるという作品となっております。やばいな、はい、ちょっと今その話があったんで、はい、貯めてるんすよ貯めてるんですよ、そうですね、推奨もチケットも貯めてるんすよ、はい、ぜひぜひちょっとコラボが来たら河合さんの方にガッツリとガチャを回していただいて、全部っぱしたいと思います、はいはい、それでは黒川さん、はい、ラングリッサーモバイルの総評をお願いいたします。はい、
ラングリッサーモバイルは、戦闘性の高いシミュレーション RPG ながら、テンポがいい、爽快感あふれる作品となっております。で、原作ファンでなくても、原作のラングリッサーシリーズの作品を読めるという、過去シリーズを知ることができる一本となっております。はい、ありがとうございます。まあ、やっぱりね、はい、長く続いてきたシリーズだから、そうですね、まあ、これを機に元のラングリッサー楽しむっていうのもありでしょうし、ありですね、はい、ルシバラ先生の魅力的なキャラクターのイラストをどっかに入手してニューニューするのもいいんじゃないでしょうか。そうですね、はい、画集全部持ってます。はい、ブームアップゲームズでは様々なゲームの攻略域の運営や最新情報の掲載、まあ、最近ではですね、カジュアルゲームのレビューなども行っておりますので、はい、ぜひ一度チェックしてみてください、URL に関してはですね、動画説明欄に載っておりますので、ぜひチェックしてください。で、今後もですね、さまざまな一押しゲームの紹介をしていく予定です、はい、他にもですね、ガチャ動画などさまざまな動画企画を行っていますので、通知が受け取れるようにぜひチャンネル登録をお願いします。チャンネル登録こちらです。はい、まあね、はい、もうランモバに関しては、はい、もう引きたいガチャが来たら、はい、取りますよ。はい、ちょっとガチャ動画それまで、しますよ。スカイウォーカーですよ。まあちょっとまあ自分もね、はい、回す気でいるんで。ガチャもうなかったですね、一瞬。まあなかったんですけど、はい、それはもう僕はリンゴの戦士なんで。リンゴ戦士なんで。リンゴの戦士なんで、そこはもう。黙って指紋をピッてやれば。はい、はい、もうピッてやれば。いつでもチャージできる。いつでもあの石が増えるんで。はい。わ、はい、かりました、はい、ぜひ皆さん期待していてください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さよなら。